マンズ町へようこそ。レコメンダーのドッツマンです。はい、今日若干小声で進めておりますというのもちょっとですね、今野外で収録してる感じですね。はい、今ですねこんなところにいます。はい、完全喫茶店ですね。はい、ちょっとまあ諸事情ありましてこんなところで撮っておりますが、はい、いやというのもですね、土曜日日曜日と収録を試みたんですがうまくいかなかったんです。はい、で今朝ねもう一回撮ろうとしたんですけど、それもちょっとこう時間がうまく合わずに撮れなかったよということでね、今早々に思いついて喫茶店で撮っております。はい、脳も近頃こういろいろ仕事はですね立て込んでおりまして、うまくいかずねとぼとぼと暮らしてる感じなんですが、そんな中でもね結構いい音楽を見つけたので今日はそれを紹介しようかなと、まあとぼとぼしてる僕にちょうどいい感じではあるんですが、はい、はい、こちらのクープというバンドのベイビー・ディ・マルコシアス・リミックス、これがすごくいいんです。今ここにあのちょっとした画像が出てますが、絵画帳でねすごく可愛い、イラストでミュージックビデオが展開されていきますが、なんかこうどことなくドナドナな感じというか、ちょっと世界観は不思議な感じなんですね。これがどういうことなのかなというのはちょっと分かんないんですが、まあドナドナな感じがありますね。まあ今の僕にぴったりかなと。クープというバンド、コンポストというレベルから何枚だろう、3枚くらい出してますかね。以前紹介したリトルドラゴンの、あれですね、雪見長野さんが、フューチャリングアーティストとしてファーストアルバムなんかには参加されてましたが、非常に心地いい音楽をいつも聴かせてくれるバンドですね。はい、すいません、今日ちょっと野外なので控えめな感じの喋りで申し訳ないですが、なんて言ったってね、だってこんなまったりですよ。ちょっとジャズなんか流れちゃってね今。はい、こんなとこですから、はい、ご容赦ください。今度野外でやるときはもう少しねこうにぎやかな場所でやってもいいのかなと思うので、はい、では早速聴いてもらいましょうか。クープでベイビーディ・マルコシアス・リミックスをどうぞ。ドッツマンズ町はまた近いうち、皆さんお楽しみに。ドッツマンでした。バイバイ。